とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それではいきましょう。さあ今日はランダム報酬タワーでやっていきたいと思います。今シーズンのボスラッシュ、難しいと思うんだけどね、ランダムだと。さすがに装備選ばないとクリアはきついんじゃない？でもまあまあとりあえず行ってみましょう。行けるところまでね。オッケー、オッケー。まあとりあえず序盤はね全然いけるもんだとは思うんだけどね。問題は後半部分、そこがどうなるか。よし、終わり。お、最後の最後逃げんな。 OK、 いきます。4、おおおおおお、いいんじゃないいいんじゃない。 OKOK、 出だしは好調です。あー、どうしよう。防具から入れていこう。最初から蜂が出たっていうことは、いや結構楽勝になりそうな気はするけどね。いや序盤はね、序盤はいける。問題は後半いけるかどうか。後半が絶対いける。よっしゃ、意外と辛いか。あるんで、あそこにはまず当てれるね。ナイス。そうダメージもないか。さすがに効く。終わり。6、ちょっと待って。1、これはきついぞ。ガントレットきた。ガントレットか、これはいらん。いやこれきつい、これむちゃくちゃきついぞ。いやー、もういきなりちょっと詰むかもしれん、序盤で。いや、この火力のなさよ、ほんと。とりあえずいけたけど、ちょっと武器変えよう。4、あーソーブレードにしてくれ。だここはまあ、とりあえずボムだわ。うん、とりあえずね。で、上がってでから、霊気を2まで入れる。なるほどこれか。まあまあ行きましょう、行きましょう。行くぞ。いや、いや難しい。いや、きついな。ちょっと待って、ぐるぐる回したい、回したい。よし、よっしゃ、オッケー。危ない。あ、ぐるぐる回せばそれなりのダメージになる。よし、オッケー。危ない危ない危ない。よし、これはきつい。もうちょっと回したい、回したいけど回せない。 OK、 もう
ートぐらい変わらんかな。とてもじゃないけどこれじゃ無理だ。いきます。なんか地味すぎる。3。あー、いや、いいよいいよ、いいんだけどさ、きついな。ちょっと待って、弱体化ちょっとはマシになるっしょ。いやーきつい、きついな。いやーいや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 、これは本当に、いやちょっと待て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 、アーティファクトが回復するまでちょっと待って。いやきつい。とりあえず蜂がないと無理だわ。オッケーオッケー、近距離で蜂使って、よし、なんとかならない、これで無理か、なんともならんか。あぶねえ、いけたいけた、よしよし、次次次。1、なんだ、あ、でも防具変わるよりも良かったか。いや、できればゴーレムキットの方が嬉しかったけどな。ちょっと待て、入れるやつが特にない。もう、いや、霊気を入れたいよ、まずは霊気を入れたい。弱体化入ってるんでちょっとはダメージマシになるでしょ。いくぞ、よし、 OK。 いやこれはきつい、これは絶対きつい。でちょっと泥試合になるのでここはちょっとカットしていきますね。いやこれは絶対泥試合終わり。いやもうちょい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 、もう終わって終わってくれ、よし。でレイスがいたな、もうお前なんでそんなとこいる。オッケー、倒した。時間かかる本当に。ガントレットやめて。3、いやこれこれ地獄だな。あ、ちょっと待って、ガントレット何になる、試してみろ。おお、締め具になった。あ、でもなエンチャントが良くないのよ、締め具になったけど。せめて衝撃波か旋風がついててくれればまだなんとかなるんだけども、いやいや、このエンチャントにはきついぞ。ちょっと待ってね、多分ライフブースト入れてた方が、まあまあいいや、とりあえずまだいい、まだいい。弓は何？何もなかったもんな。オッケー、いけ。これでいけ。いや、ここも絶対きついぞ。オッケー。まあまあ、オッケー。来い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 、オッケー。ドラ使って一気に行けば、いやーきつい。オッケー、危ねえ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 。てか力のポーションが消えたのがめちゃくちゃ痛い。よし、オッケー。ああ、いけなくはないな。キノコない、ないもんな今回ね。キノコがないよね。キノコあればすごく嬉しかったんだけども、まあ仕方ない。いや意外と手裏剣が役に立ってる。
いや、締めく微妙な、このエンチャントが良くないもん。5、おお、変わったけど無知か、無知か。まあとりあえず虚無だわな。回復入れた方がいいような気がするんだよな。あ、いや、ボスラッシュだからいらんか。8、いや、虚無、いらんないらんな。行ってみましょう。さあ、何が来る、何が来る分かってる、分かってるわ。何が来るっていうのは分かっ、ちょっと待って。おお、いや、こんなきついか。やっぱあの耐久力ないな。ちょっと待って待って待って、きついきつい。よし、終わり。これ後半がきついぞ。2、おおお、2初めてじゃない。オッケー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 。落とせるかな。落とせたらいいんだけども、まあ一応チャレンジはしてみよう。弓でこれあんまノックバックはしないんだよね。で、今ノックバックできるような装備がないんだわな。オッケーオッケー、落ちろバカめちゃくちゃ食らってる。よし、バカ。サプライズギフトをちょっと生かしきれてない。よし、オッケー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 。おお、段数もちょっと少ないな。もう少し弓が欲しい、あ、矢が欲しい。6、待て。1、これに変わったか。ちょっと待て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 、いいかいいかいいか。どうする。いやー、他にもなんかね、エンチャント入れたいところだけども、そうね、光入れた方がいいような気がするんだよな。うん、せめてちょっと回復するようにしましょう。ヒューズも欲しい。いやいや、一応これぐらいで止めとこう。ライフブーストももしかしてやられる可能性もあるんでね。いやいや、やられるでしょう、後半は。その時用にライフブーストも取っておきたいんよね。おお、効くね。ホコリダメージある。おおおお、あ、やっぱね、これね、ドラを取れたっていうのは結構でかい。あったそんな攻撃しないでくれ。よし、 OK。 もうね、蜂はあんまり出したくない。あんま良くなかったよね。お、いいねいいねいいね。で、あんまりね、矢も使いたくないんだな。できれば矢も使いたくない。温存したいのよ。 OK、 よし、終わり。これほんとね、あの手裏剣よかった。お、いや、いいダメージ出すよ、悪くない。いきましょう。2、ここでこれ。いや、変えよ。蜂はね、どうしてもタンクとしているのよ。これでいきましょう。でもって
特にないよな。魂の袋ぐらいでいいか。ヒューズも入れとけ。もう一気に攻め立てよう。おっしゃ、オッケー。悪くないダメージ。おいおい当たりの目の前にいた。もうで蜂はもうリセットされちゃったよ。 OK。 やっぱこれぐらいのダメージがちょっと限界か。もうもうチクうっとうしい。こいつらよし、 OK。 ドラ当てで一気に行きたい。よし、オッケー。まあまあまあ、一回やられたけどもいいでしょう。5 きついぞ。いやこれピグリンの誇りがあったからいけるかなと思ったんだけども、もう一気にちょっと希望が薄くなったな。いい、もうこれでいけ。いきましょう。これはどうだ。まずダメージがあんま入らんからね。いや、よくない、よくないわ。これはよろしくない。よし、 OK。 とりあえずザコはやっちゃった。やっぱ8いいね。 OK。 もうちょっと待って、動き封じられてる。これワンパンで倒せないんだ。よし、 OKOKOK。いや、いけるっちゃいけるな。いけるっちゃいけるぞ。それなりのダメージは入る。 OKOK。 めちゃくちゃ地味だけどね、戦い方は。 OK。 どこいる。 OK。 待って、よし、オッケー。ここで攻め切りたいけど無理だ。よし、オッケー。いけた。あぶねえ、あぶねえ、毒で死にそうだった。1。これどうしろっていうの。いや、もう蜂は絶対いるからさ。いや、防具上げないと耐えれないからね。もうこれでしょう。影の爆発いらんな。これ18階の、いやこれここら辺がきついな。いや、ここいら絶対つらいぞ。ちょっと、まあとりあえずここははめ殺す。 OKOK。 来んなって、来んなって。もうあぶねえ、あぶねえ。いやもうここをね、はめ殺すっていうのはもう絶対必須だったのよ。じゃないと無理。 OK。 いったっしょ。で、問題がこの次だよ。17階、絶対きつい。4。なんで変わるかな。
なんで変わっちゃうかな。きつい。ちょっと待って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 、ビーストバーストいけるぞ。ビーストバースト行こう。で、毒矢を極力増やして、でもこれぐらいしかないか。あー、まあいけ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 、いくぞ。ショックパウダーまず効かんやろうしね。 OK。 もう OK。 待てよし。いや、これはきつい、これはきつい。うん、ここがきついぞ。いや、ちょっと待て、これは。よし、OKOKOK。 まあ、ちょっと待て、このザコからいくか。いや、ダメだわ、フレーズが出すぎるから。ちょ、とてもじゃないけど戦えないもんね。 OK。 ちょ無理か、きつすぎるな。うん、ショックパウダー効かんし。待ていや、待て、もう、よし、待てよ、OK、ちょっと待て、待て、もう、この装備じゃきついって、他なんかない？ビーストバーストが、そうね、なんかさあ、なんかこれできないもんかい。よし、 OK。 ちょっと待って、まず88、まず8。オッケー。おい、でも84で伸びにビーストバースト、いや無理だわ。無理、もうそんな隙がない。うん、よし、オッケー。8たち、なんとかして。からなんかじわじわ来てるのが嫌だ、こいつら本当に。ちょっと待て、なんとかならん。いや、徐々に削れてはいる。オッケー。いや、なんだこのその数、お前。いや、ちょっと待って、数がイカれとるでしょう。いや、ブレイズの数がそれイカれとるって。もういけ。 OKOK。 もうバカなのこれ。よし、なんとかならんのそれ。もうビーストバースト、 OK。 ちょっと、あ、ダメだ、ここはきつい。
はい、ということで戻ってきました。あの伸びのゾーンをねクリアできれば多分全クリいけたはずなんだけどな。あそこはやっぱ装備がある程度揃ってないときつすぎる。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。